動画をご視聴いただきありがとうございます。高瀬俊介です。今回のテーマは、あの人はあなたとの関係にはっきり答えを出す、それとも曖昧を貫くというテーマで、お相手の方がですね、あなた様との関係をはっきりさせてくれるのかどうかですね、こちらを見ていきたいと思います。はい、今回も3択リーディングでやっていこうと思うんですが、まずはこちらのティンシャの音色で始まりの合図としていきます。ティンシャの音色にはこの場を清める効果に加えて気持ちをつける効果もあると言われていますので、ぜひね、皆様もお聞きいただければと思います。はい、ではですね、本日もリーディング始めてまいります。よろしくお願いいたします。はい、ではですね、早速リーディングに入ってまいりますが、選択肢ですね、左から A、B、C とさせていただいております。それぞれのカードについてお伝えしていくと、まず A のカードです。 A はこちらのラブ・アバンズというカードで、愛が溢れるというカードになっています。カードが持つメッセージについては選択肢の動画の中でお届けしていきます。はい、こちらが A になります。続きまして B のカードです。 B はこちらのですね、ストレングスニングボンズというカードで、絆を深めるというカードになっています。こちらが B になります。最後 C のカードです。 C はこちらのですね、ブロッサム、開花するというカードになっています。こちらが C になっています。はい、何か気になるものを選びいただければと思います。はい、それではカードを選びいただく時間10秒ほど取りたいと思いますので、直感でカードを選びください。それではどうぞ。はい、カードを選びいただきましたでしょうか。それでは各動画のタイムテーブルについては、この動画の下の概要欄に詳細を記しておりますので、そちらをご確認いただけますと幸いです。はい、それでは本日もよろしくお願いいたします。はい、それではですね、まずはじめにこちらのラブ・アバンズっていうカードですね、もしくは A をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回のテーマですが、あの人はあなたとの関係に、はっきりと答えを出してくれるのか、それともね、まあ曖昧を貫くのかということで、まあお相手の方がですね、はっきりとした答えを出してくれるかどうか、こちらをですね、見ていきたいと思います。はい、それに際しまして、まずはですね、まあ今のお相手の方とあなた様の関係と、関係がどんな感じなのかということと、お相手の方がですね、はっきりと答えを出してくれるのか、それともね、曖昧を貫いていくのかっていうことですね、こちらを見ていきます。はい、そしてですね、次にですね、お相手の方との恋を、まあ、あなた様としてはね、どうしていくべきなのかということですね、こちらも見ていきたいと思います。はい、ではですね、早速ですが、お相手の方とあなた様の今の関係性というところと、まあ、今の状態といいますかね、お相手の方は、そのね、二人の関係にはっきりとした答えを出してくれるのかどうか、こちらからね、見ていきたいと思います。ではですね、見ていきましょう。上のカードですけれども、こちらがお相手の方とあなた様の今の関係性を表していて、下のカードですね、こちらが、まあ、お相手の方があなた様との関係にはっきりとね、答えを出してくれるのかどうかっていうことですね、こちらを表しています。はい、では見ていきましょう。なるほど。
ソードの5とソードの3ですね。うん。はい。うん。なんかね、ちょっと言い方悪いかもしれないんですけれども、お相手の方が、なんか、自分がね、こう、自ら、こう、悪役を買って、で、なんかこう、なんかあなた様から、なんか同情をね、買おうとしてんのかなっていうのが、見受けられるんですね。で、答えは出そうとしていらっしゃるっていうのが出てるんですね。なんだけれども、なんかどっちの答えを出しても、お相手の方としてはどうなんだろうみたいなところがあって出せなくなっているみたいなのがあるので、ちょっとこのあたりね、それぞれのカードを見ながらお伝えしていきたいと思いますが、まず上のカードですね、お相手の方とあなた様の関係性というところから見ていくと、ここなんですね。ちょっと 悪役というか同情を買ってるみたいなことをお伝えしたと思うんですけども、ソードの3っていうカード、これ正位置です。でこのカードが正位置の時には、悲しみとかですね、あとはですね、不甲斐なさとかですね、やるせない思いみたいな感じで、なんかね、なんていうかな、すごく自分自身のせい、ごめんね、私、僕のせいで、なんかこう、辛い思いさせてるよね、とかね、なんか本当にこう、自分って情けないわ、君を、幸せにできなくて、みたいな感じで、なんかすごくね、自分が、悲劇のヒロインっていうわけではないんだけれども、なんかこう、ここにね、鳥さんがいて、剣が刺さっていて、で、ハートからね、ちょっとこう、傷ついてる様子がある通り、なんか、自分の方が傷ついてます感を出しているというか、いや、ちょっと待ってくださいよと。いや、こっちの方が傷つけられているんですが、みたいなね、感じで、でもなんかそのお相手の方は、なんかこう、自分の方が傷つけられているような感じを出して、なんかこう、あなた様からの同情を買おうとしていたり、なんかそれでね、なんかこう、はっきりと答えを出すみたいなところから、ちょっとこう、なんて言うんでしょうかね、こう、論点を外すじゃないですけれども、なんかこう、気をそらせようとしているみたいな、なんかそういうところなんじゃないかなと思うんですね。こう傷ついてが今ちょっと精神的にとかね、今ちょっと体調的にとか、今ちょっとこう苦しいからみたいな感じでね、まあ確かにそうなんだとも思うんだけれども、別にそこを疑っているとかではなく、なんかね、その自分の方が傷ついている側みたいな、なんかまあ被害者意識っていうわけではちょっと違うのかもしれないですけども、なんかそんな感じを出してですね、なんかこう無理やりね、このカード、ソードの5っていうカードはなりふり構わずの姿勢とか強引な態度っていうことで、なんかこう、意識をそっちにばっかりこう持っていこうとしているみたいなね。なんかね、そういうところが見受けられたんですね。だからまあ、もちろんそのはっきりと答えを出すっていうのは出しづらいから、まあちょっとこう違うところに意識を向けさせようとしているのかもしれないけれども、まあでもその魂胆っていうのは、なんかあなた様からすると、いやいや、見えてますよと。その魂胆、見透かしてますよというね。けれども、なんか、あまりにもちょっとこう、苦しそうな姿も見せてくるから、あ、本当に大丈夫なのかなっていうふうにね、思ってしまうところもあると思うんですが、でもそこじゃなくて、今ね、こう、答えを出してくれていないことが、実は、私、俺の方が傷ついているんだけれども、ってこう、言いたいけど言えないみたいなね。その、ちょっとこう、傷ついているっていうことを主張しているから、それを言い出しづらいみたいなね。なんかね、そういう感じで、あなた様がこう、身動きが取れないような環境を自然とこう作られているみたいな、なんかそういう状況でもあったりですね。ステッピングイントゥパワーっていうカード出ておりますが、パワーを手にするっていうカードですね。You are strong beyond measure ということで、まあ、計り知れない強さがあるよっていうカードなんですけれども、一方でね、なんかこう傷ついている自分を、まあ、
出しながら、あなた様に対してはあなた様はすごいよねとかね、すごい強い人だよねみたいな感じで、ちょっとこうあなた様を持ち上げるっていうわけではないのかもしれないけれども、なんかそういった感じで、なんかまあちょっとこう機嫌を取るというか、なんかそういったことをして、なんとかね、そのなんかはっきりと答えを出すのではなくて、そこからちょっとこう意識をずらして、なんか関係の継続をしていこうとしているみたいな、なんかそういうね、状態なんじゃないかなと思うんですね。で、そのお相手の方は、はっきりとした答え出す気あるのかっていうと、出す気はあるようです。というのは、ここなんですけども、ハロー&グッバイということで、これ出会いと別れっていうカードになるんですけども、ハローが、まあ出会いの方ですね。こんにちはということですけども、まあグッバイというのはさよならの時にね、言う挨拶ですけれども、だから、まあ、どっちかなんだと思うんですね。その、はっきりとした答えですね。なんかやっぱこう曖昧で続けていくというのはもうあなた様の中でも嫌だから、どっちかにしてほしいと。続けるなら今の状態じゃなくて先に。で、続けないんだったらばもう終わりにっていうことをあなた様が望んでいるなっていうのは感じ取っていらっしゃるから、その答えを出さなきゃいけないっていうのはお相手の方もわかっているからこそ今意識をずらしている。それは自分の中で今答えがまだ出ていないから。ということなんですね。で、ここなんですけども、だから曖昧を貫こうとは思っていないけども、今はまだ答えが出せていないから曖昧の時間をなんとか引き延ばそうとしているみたいな状態ですね。で、このカードですけども、隠者っていうカードが出ていて、隠者っていうのがこれ自分と向き合うとか今後のことについてじっくりと考えるっていうことで、一人でね、こうなんか暗闇の世界で、まあ、夜の世界で、明かりを灯して、考えている。で、これはまあ一人で考えているっていうのもそうだし、まあ自分と向き合うっていうのもそうだし、今後のことについて考えるっても今お伝えしましたけども、あとは誰にも相談できない悩みっていうことですから、多分誰にも相談していらっしゃらないと思います。あなた様のことはね。し、まあ、もともと相談しないタイプの方なのかなっていうところもあるんですけれども、一人で今考えていらっしゃるわけですね。誰かの意見で、じゃあそれで、みたいな感じにはしたくないから。だから自分の中での答えを出そうとしているんだけれども、その答えっていうのがまだ定まっていないので、まあ、ちょっとこう考える時間を今必死に、引き伸ばそうとしているみたいなね、そういったカードで、実際に、ここですね、ワンドのページっていうカードがこれ逆位置なんですが、このカードが逆位置になるとですね、優柔不断ということで、まさにまあまだ決まっていないということですね。どっちかに白か黒かっていうのをね、はっきりしなきゃいけないんだけれども、どっちも決められないでいると。で、このカードの意味の中に、ですね、逆位置になるとですね、予想以上の困難に遭遇するっていうことを表すカードになっていて、だから白にしても黒にしても、なんかこう自分が思っている以上の何か困難が待っているんじゃないかとか、遭遇するんじゃないかっていうふうに思っていて、だから両方ですね、両方苦しいというとちょっとあれですけれども、それぞれの困難があると思うんですね。例えば白、まあ、例えば続けていくっていうふうにしても、ただ続けていくだけじゃなくて、今よりも進んでいかなくちゃいけないわけですね。じゃあ今の状況で自分が進められるのかとかですね、今よりもあなた様を幸せにできるのかって考えると、今の自分ではもしかしたら難しいかもしれないし、それを目指していこうとすることで自分がの状況はもっと苦しくなるかもしれないっていう、まあ例えばですよ、例えばそういった困難がある。で、黒にしたら黒にしたで、大切なあなた様ですね、を失ってしまうっていうね、困難が待っている。だから黒にした時の困難も考えているってことは、少なからずあなた様のことはちゃんと大切な人とか、自分にとって必要な人とか、大事な人っていうふうに思っていらっしゃるわけですね。だから悩んでいる。大事な人って思ってるんだったらば、じゃあ進んでくれよって思うかもしれないけれども、単に進むとか、まあ続けるっていうだけだと、今までと変わりないから、それ以上のことをしていかなくちゃいけないっていう中で、それが今の自分にできるかっていうことを考えると、まあ、そこが難しいかもしれないっていうふうに悩んでいらっしゃっていて、どっちにするべきなのかなっていうね。そこに迷っていらっしゃるっていうのが出ておりました。だから曖昧を貫いちゃ、もういけないんだろうなっていうふうに思っているので、はっきりと答えを出す必要はあるんだけれども、それがまだ出せないでいるみたいな、悩み中みたいなね。そういったカードが出ておりました。はい。ではですね、次に、あなた様としてはですね、お相手の方との関係、まあ恋をね、今後どうしていくべきなのか、こちらを見ていきたいと思います。何かね、こう、見切りをつけるべきなのか、それともね、思い続けていくべきなのかとかですね。はい。
はい、ではですね、見ていきたいと思うんですが、あなた様としては今後ね、どうしていくべきなのかっていうカードです。お相手の方が答えを出す前にですね、もうあなた様としての気持ち、これはまあどっちかにもよるんだけれども、あなた様の中でもまあ白か黒かっていうね、答えあると思うんですが、それをね、もう先にも伝えておいた方がいいと思います。なのでちょっとこのあたりをお伝えしていくんですが、アパワフルムーブっていうカードで、力強く動くっていうカードですね。だからお相手の方を今ね待っている、まあ答えを出してくれることであったり、決断ということを待っていても、今ちょっとこうね、うじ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 しちゃっていらっしゃると思うので、なんかそれをね待っているっていうのも、まああなた様としてもまあ待てる人もいると思うんですが、どうしても早う出さんかいとね、ちょっとこうイライラしちゃったりだとか、なんかこうモヤモヤした日々を過ごしていると、いろんなこともなんかこう手がつけられなくなってくると思うんですね。し、なんかその、お相手の方に、何でしょうかね、その、答え待ちみたいな状態で、なんかこう、あなた様が振り回されるっていうのも、やっぱ良くないことでもあると思うんですね。だから、もう自分の中でもちゃんとね、まあ、どういった結果が来ようとも、ですね、まあ、ちゃんとこう、気持ちをね、持っていけるように、まずもうね、あなた様からも先に動いておいた方がいい。もうすでにね、お相手の方に気持ちを伝えていらっしゃる方がいたとしても、最後に自分の本当の思いですね、もうこれだけは伝えておきたいっていうことを、これね、力強く動くっていうことですが、まあ、どんな、今できる限りの、ですね、手段でいいと思うんですね。直接会える方は直接会って、会えない方は連絡上でとかね、何かそういったこう動きっていうのを見せていった方がよくて、じゃあその動きって何かっていうと、ウーマンホールディングハート、ハートを持つ女性ということなんですが、まあ、女性が映っていますけれども、まあ、あなた様だと思ってください。お相手の方に対して抱いているあなた様の思いというものを動き、まあ、伝えていったり見せていくっていうことですね。それをもう伝えた上でも、あとは答えはもうどうぞね、はい、もう決めてください。私の気持ちはもうこれですから、もうこれを踏まえた上でもう決めてくださいっていうね、それをしておいた方がいい。そうすることがね、まああなた様の中でも、まあどんな結果が来ようともっていうふうに言っても、まあさすがにね、じゃあそれは無理ですとか言われたら、まあだ、ね、落ち込むと思うんですが、まあそういったわけではないと思うんですが、ここですね、アウェイクニングっていうのが出ていて、これ目覚めっていうカードなんですね。まあ、目覚めるというか覚醒するというかですね、まあ、すごくこう楽しさに目覚められるっていうカードなんですね。だからここ楽しそうな人の姿がある通り、やっぱこう自分の気持ちを伝えずして、お相手の方に答えを出してもらうってなると、あ、伝えときゃよかったみたいなね、そこでやっぱ心残りだとか、なんかそれがずっと自分の中に残って、お相手の方に対してのなんかこう、まあ、未練とかね、もし良くない結果になった時ですよ、いい結果になった時はそんなのないと思うんですけれども、いろんなね、そのあなた様の中でもなんかずっとこうしこりみたいなのができてしまうと思うので、だからね、まあそのダメだった時の場合じゃなくてね、お相手の方のまあ答えですね、優柔不断なお相手の方を、まあ決断を催促するというか、背中を後押しするためにもですね、自分の気持ちっていうのも最後改めて伝えておいた方がいい。それがね、そうすることで自分も、まあ、やれるだけのことはやったということで、ですね、まあそのモヤモヤした気持ちから、まあ、少しでも解放されて、まあ本当にね、集中しなくちゃいけないことも集中できたりだとか、それこそまあ恋が実ったら、あ、伝えてよかったな、あの気持ちを伝えたから、ですね、今があるんだなっていう風なね、こう展開にもなっていくと思うので、もうね、こう優柔不断なお相手の方を待つよりも、もう一度あなた様から動いた方がいいっていうのが出ていたので、参考にしていただけますと幸いです。はい、そして、まあ、こちらのカード、ラブアバンズっていうカード、愛が溢れるっていうカードです。このカードはですね、まあ、愛が溢れるっていう意味ですけれども、オープンっていうね、意味もあってですね、まあ、いろんなことにオープンですね、オープンな気持ち、まあこう心を開くっていうことが愛が溢れていくよということですね。だから自分のなんかこう見たいものだけに対して心をオープンするんじゃなくて、まあ、時にはね、ちょっとこう、まあ目を背けたくなることとかね、あとはいろんなことにですね、自分の興味のあることだけじゃなくて、興味のないことにもね、ある程度心をオープンにしていくことが、実はそこで学んだね、経験とか、知識というのが愛を育てていくっていうことにも役立つっていうことでもありますから、いろんなことにね、心をオープンにしていくっていうことが大事だと。興味のあることだけにオープンしていると、なかなか愛がね、溢れていかないということにもありますので、まあそこもね、今のあなた様には大事なメッセージとして、今回このカードが出てくれたのかなと思います。
思いますので、参考にしていただけますと幸いです。はい。ということで、リーディングは以上となりますが、最後こちらについてお話ししていきます。今回もですね、男性心理の解説ということで、いただいたご質問をお答えしていきます。今回はですね、愚痴を聞かせてくると、まあ、ちょっと聞いてくれよということで、愚痴を聞かせてくる人がいるんですけれども、この男性心理って何ですかということをね、ご質問いただきました。ご質問ありがとうございます。まあ、そうですね、まあ、愚痴を聞かせてくるっていうことなんですけども、まあ、愚痴って基本的に、まあ、男女共通して共感してほしいっていうところがあると思うんですね。うん。なんだけれども、男性の場合はですね、その共感プラス自分を立ててほしいっていうところがあるんだと思います。うん。もちろん、その、あの上司マジでムカつくんだよねみたいな感じで、ですね、うん、全然なんかこう評価してくれないんだみたいなね、なんかそんなことがあった時に、まあ、確かにあの人ちょっとクセモンだよねみたいなね、まあこの共感っていうところまではできると思うんですね、うん、なんだけどそこにプラスしてでもね、あなたは頑張ってるからきっと他の人もね、はちゃんと評価してくれていると思うよみたいなね、ここまでをしてあげるとですね、まあちょっとめんどくさいですけどもね、男っていうのはね、してあげるとまあ、あそうみたいな感じでね、そこでね、なんかこうあなた様のその言ってくれたね女性に対する、まあ、なんかこう好感度みたいなね、うん、なんかこうちょっとそこでいいかもっていうふうにね、こう思ってもらえたりもすると思うので、だから共感してほしいという心理プラス、ちょっとこう自分を認めてほしいというか、立ててほしいというかね、うん、そういった心理もあるんじゃないかなと思うので、参考にしていただきますと幸いです。はい。ということで A をね、お選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。はい。また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっておりましたが、何かね、特定の方とのお悩みであったり、まあ、あとはね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて現在個人鑑定を行っておりますので、興味のある方は動画の下の概要欄ご覧いただけますと幸いです。はい、その他各種 SNS もやっておりまして、インスタ、TikTok、Twitter ですね、特に Twitter では男性心理とか、復縁に関することなども発信しているので、よかったらこちらも概要欄に詳細集しておりますが、チェックしていただいてですね、フォローもしていただけると嬉しいです。はい、それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい、それではですね、次にこちらのストレングスニングボンズっていうカードですね、もしくは B をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回のテーマですが、あの人はあなたとの関係にはっきりと答えを出すのか、それともですね、曖昧を貫くのかということで、まあ、お相手の方がね、答えを出してくれるかどうか見ていきます。はい、それに際しまして、まずはお相手の方とあなた様の今の関係性というところと、お相手の方がまあ、はっきりとね、答えを出してくれるのかどうかっていうのを見ていきます。そして、まあ、お相手の方だけなくあなた様としてはですね、その今の恋をどうしていくべきなのかっていうことですね、こちらも見ていきたいと思います。はい、ではですね、まずはお二人の今の関係性というところと、お相手の方はですね、あなた様との関係に、まあ、はっきりとね、答えを出してくれるのか、曖昧を貫くのか、こちらから見ていきたいと思います。
はい、ではですね、見ていきましょう。上のカードですけれども、こちらがお相手の方とあなた様の今の関係性。下のカードはですね、お相手の方がはっきりと答えを出してくれるかどうかっていうカードです。はい、ではですね、見ていきましょう。うん、お相手の方としては下のカードを見るとね、はっきりと答えを出したいし、その出したい答えもですね、二人にとっていい結果だから、お相手の方が喜んで、あなた様が悲しむような答えではなくて、二人が喜ぶ結果というか答えを出したいっていうふうには思っていらっしゃるんだけれども、なんかね、なんていうか、すごくね、どうしようもない要素があるっていうとちょっと違うのかもしれないですけれども、うん、本当は答えを出したいけれども、これさえなければ答えを出しているっていう、これさえっていうのがちょっとこう人それぞれね、違ってくるのかもしれないですけれども、お相手の方としては、もう理想的な環境とかが揃っていたらもう答えを出していらっしゃったんですね。でもそこが揃っていないから出せていないみたいなね、状況なので、気持ちはね、はっきりとあなた様に対して持ってはいらっしゃると思います。うん、なのでちょっとこのあたり見ていきたいと思うんですが、うん、まずですね、見ていくと、今の関係性というところからね、あの上のカード見ていきますが、ファラウェイプレイスというカード、遠く離れた場所というカードが出ています。これだから、まず、物理的なところから言うと、二人が遠く離れた場所にいるっていうことですね。まあ、遠距離っていうね、ことが、まず考えられます。だから、下のカードでもね、一つの答えとしては、その遠距離じゃなかったらもう答えを出しているっていうことでもあるんですね。でも遠距離の方だけではないと思うので、まあ、このカードもいろんな意味を持つようになってくるわけなんですが、まあこの遠く離れた場所というのはまずは物理的な距離の方で、もう一つは心の距離の方ということで、何でしょうかね、そのお相手の方としても答えを出したいんだけれども、ちょっとこうタイミングを伺っている中で、あなた様としても早く答えを出してほしいという、そこのちょっとこうぶつかり合いで、今心と心が離れてしまっているっていうね、物理的な距離というか心との心の距離が離れているっていう状況ですね。でそれも出ていて、ここですね、ワンドのクイーンっていうカードが逆位置になっているんですけれども、このカードがですね、逆位置になった時にはストレスや不満が溜まるということであったり、理解者がいなくて孤独を感じるとかですね、うん、まあ不安が増すっていう意味のカードなんですけれども、まずね、ストレスや不満が溜まるっていうのは、まずあなた様の方からすると早く答えを出してほしいな、出してくれないっていうことに対する、ストレスや不満ですね。一方でお相手の方としては、タイミングとか何々さえなければ答えを出そうと思っているのに、そのあなた様からこう答えを出してほしい、出してほしいってこう、まあ、ちょっとこう迫られているように感じるストレスや不満みたいな感じで、それぞれからちょっとこうそのストレスや不満を感じているっていうことであったり、まあ、理解者がいなくて孤独を感じているっていうことは、なんで答えを出してほしいっていう、それを理解してくれないのっていうことで、なんかこう自分が今二人の関係はあるんだけれども、なんかこうポツンとね、うん、なんかこう孤独を感じている。で、お相手の方も同じで、これがなければとかタイミングが来れば答えを出そうと思って、なんでそれを理解してくれないんだろうっていうことで、なんか二人はいるんだ、一緒にいるんだけれども、それぞれが孤独を感じている。理解者がいないみたいなね。なんかそういうね、状況になっていたりだとか、まあ、あとは先ほどの物理的な距離の方もそうですね。うん、やっぱこう、遠距離だと会いたい時に会えないし、会えない間になんか不安がね、増してしまって、それでこうストレスとか不安、孤独とかね、を感じているとかね、そういう状況ですね。うん、があるということですね。うん、で、ここに加えてもう一つのカードはこちらですね。はい、このカードは3太陽というカードが逆位置です。まあ、太陽というのはね、太陽の持つ明るさですね、前向きポジティブとかのねイメージがありますけれども、これがね逆位置になりますとですね、うん、まあ、期待が外れるとか意思薄弱ということで、お相手の、あなた様の中ではお相手の方がきっとね、まあ、例えばあなた様がなんか気持ちを確かめた時にこういう答え、例えば一緒にいようと思っているんだけど、あなたはどうっていうところをね、例えば聞いたとして、僕もだよとか私もだよっていう答えが来ると思った。けれども、みたいなね、ちょっとこう、意思薄弱な答えが返ってきて、期待外れだったみたいなね。うん、だからそういったところにもちょっとこうストレスが溜まっちゃってみたいなね。で、一方でお相手の方も、今それを聞いてこられたかみたいな感じでね。まあストレスとかっていうわけではないとは思うんですけれども、うん、なんかそんな感じでちょっ
とね、噛み合っていないなっていう感じがあるということですね。なんだけれども、下のカードを見たときに、先ほどもお伝えしたとおり、あなた様に対しての強い思いっていうのは持っていらっしゃるんですね。なので、ちょっと見ていくんですが、まずですね、こちらのカードが出ていて、カップの2というカードです。ちょっと見えにくいかもしれないですが、ここね、2人がすごく親密そうにね、こう接していて、まあ、ここにもハートがあるんですけれども、まあ、このカードがね、正位置で出たんですね。で、このカードとしては愛情に恵まれるとか、愛する人との関係を進展させたいっていうカードで、まあ、これが、まあ、あなた様との関係のところで出ていますから、あなた様っていうのが今、お相手の方にとっての愛している人ですね。だから、そのあなた様との関係を進展したいとか、愛情を、に、まあ、恵まれるとか、愛情を豊かにしていきたいとかですね。まあ、あとはこのカードの意味の中に運命的な出会いっていうことを表すカードでもありますから、まあ、あなた様には運命も感じていらっしゃるわけですね。まあ、あとは円満な関係だとか、ですね、を表すカードでもありますから、円満な関係に本当はなりたい。だから円満な関係というのが先ほどもお伝えしたとおり、二人にとってのいい答えの方ですね。だからそれを出したいっていうふうに思っているぐらい愛情あるんですね。なんだけれども、これがなければ、みたいなね、今のタイミングが、良ければとかね、物理的な距離がなければとかね、この問題がなければとかね、今のしがらみがなければとかね、なんかこう、今の二人の関係性、出会った時の関係性じゃなかったらとかね、何々がなければ、みたいなね、なければ本当にね、答えっていうのもね、とっくにもう出していらっしゃったと思います。で、ここですけれども、見ていくとカップの8ですね。これが正位置で出ております。まあこのカードがですね、表している意味というのが、まあ生き方をね、意味のある生き方をですね、まあなんだろうな、もっと意味のある生き方をしようと決意するっていうことで、なんかこう生き方について今考えていらっしゃるわけなんですね。今までの生き方、今までの人生、今までの、今の、まあ、暮らし、まあ、今の人生、今の暮らしとかですかね。今の環境の中では、はっきりとした答えを出したいのに出せないから、ちょっと、だからその自分の生き方、働き方、暮らし方、ですね、人生の進め方、方向性みたいなものを考えていらっしゃる。だからそこまで考えているんですね。あなた様との関係にいい答えを出せるためならっていうことで。なんだけれども、やっぱそれだけではね、決意するっていうのは、なかなか難しいところもあるから、いろんな総合的にね、考えると、まだ答えが出せていないっていうことだと思うんですが、一生曖昧を貫いてやろうみたいな、そんな魂胆は全然見受けられない結果でした。なんだけれども、ここですね、You know in the morning っていうカードで、朝になればわかりますっていうカードが出ていて、これね、日が昇るのを待っている人がいるわけなんですね。これが、だから何かね、恋を進められるタイミングとか、まあそれこそ物理的な遠距離になっているんだったらば、何かのチャンスで、まあ例えば転勤とか転校とかね、転職とか、何かのきっかけに二人がね、その物理的な距離の方だったら近づけるタイミングを待っているとか、まあ、なんでしょうかね。そうね、答えを、出してほしいあなたと答えを出したいけど出せないお相手の方がいる中で、お相手の方が答えを出せるような、例えば環境を手にすることができたり、タイミングが訪れたりだとか、状況の変化が訪れたりとか、問題が解決する瞬間が訪れたりだとか、ですね、それを今待っていらっしゃるんですね。それさえ来れば答え出せるから。っていう状態なので、だからずっとね、曖昧を貫こうっていうわけではなさそうです。なんだけれども、次ですね、お相手の方との関係に対して、あなた様としてはどうするべきなのかっていうのをね、見ていきたいと思います。
はい、ではですね、見ていきますが、お相手の方との関係に対してあなた様としてはどうしていくべきかっていうカードです。うん、なるほどですね。うん、はい、ではですね、見ていくと、なかなかね、難しいことではあるかもしれませんが、この2つちょっと合わせて見ていきます。まず1つ目、ブロークンオープンっていうカードが出ていて、このカードはですね、打ち砕くっていうカードで、心の部分と、頭の、脳みその部分ですねが、こうパーンとね、何かこう光が弾けているようなね、姿がありますけれども、だからそのね、今なんだろうかな、お相手の方に対して抱いている印象、感情、あとはなんだろうかな、印象、感情をですね、あとはイメージとか、ですね、そういったものを、ですね、偏見っていうのももしかしたらあるかもしれないですけれども、そういったものを一回、打ち砕くっていうのは、記憶からデリートから消すとかじゃなくて、一旦それを抜きにして、ですね、このコントラクトっていうのが出てるんですが、これ契約っていうカードなんですけども、これ天秤にね、何かを委ねているっていうことなんですが、天秤っていうのはですね、その忖度なしで、例えばどっちが重いとかどっちが軽いとかっていうのをちゃんと公平にね、見てくれる、ツールなわけですね。で、これを例えば目で見てしまうと、いくら天秤に委ねたとしても、なんか自分の望んでいない方に傾こうとすると、なんかこうちょっとね、こうずらして自分の出してほしい答えにね、傾けてしまうから、だからこれ目隠しをしていて、これ完全にこう公平な判断、公平性を持って、ですね、判断とか決断をしていくべきだと。だから、ここですね、先ほどもお伝えしたお相手の方に対する印象とか感情とか、あとは偏見とか、なんかそういったイメージだとかね、そういったものがあると公平な判断ができないから、一回それを抜きにして、二人の関係をあなた様としてどうしたいかっていうのも、これ出した方がいい。だから第三者視点でね、二人の関係の今までのことを考えて、これは続けるべき関係なのか、それともですね、なんだろうかな、もうここで、自分としてはもう見切りをつけるべきなのかみたいなね、だから自分の恋愛っていう風になると、どうしてもね、公平な、なんだろうかな、どうしても主観が入っちゃうから、こうだって分かっていてもこれができないみたいなところがあったりだとか、逆にこれをした方がいいって分かっているけども、なんかそれが失敗したらどうしようみたいな感じでできなかったりみたいな感じになると思うんですけども、例えば今ね、あなた様とお相手の方がいて、例えばあなた様 A さんで、お相手の方 B さんっていう形にして、それをね、文章にするっていうわけじゃないけども、あなた様が逆にこう恋愛相談を受けている側みたいな感覚で二人の関係をちょっと見てみる。そうするとね、相談を受けている側って第三者で見れますが、結構冷静な判断とか、これした方がいいんじゃないっていうのが言えたりもするんですね。あなた様もそうだと思うんですね、恋愛相談を受けたことある人だったらば。なんかそういった形でちょっとね、この今までのなんかこう蓄積されたデータみたいなのを一回抜きにして、あとは市場を挟まずってことですね。要するに挟まず二人の関係をですね、判断していった方がいい。それでもやっぱりこうね、続けていくべき恋だということであったら続けていくっていう判断を取った方がいいし、ちょっとこれは客観的に見ると厳しいなっていうのであれば、それに適した決断ですね、をしていった方がいいっていうことですね。で、それをちゃんと決めてからコミュニケーションですね。お相手の方に対して、例えば連絡を入れる、あなた様から連絡を入れて、それをお相手の方が返してきていなかったとしても、何だろうかな、改めてあなた様から送ってみるとかね。それを決めた上でね、決めずに送ってしまうとですね、どうしてもですね、市場とかが入ってしまって、ですね、お相手の方に合わせすぎてしまったりだとか、なんだろうかな、適切なコミュニケーションというのはできなくなってしまうから、だからそこをやった上でコミュニケーションを図るっていうことですね。話しかける、連絡を入れる、電話する、LINE を入れる、メールを送る、お手紙を書くとかね、誰かを介して伝言してもらうとかね、SNS でのメッセージを送るとかね、なんかそういったことをしていった方がいいということですね。
し、その公平にね見て、決めた答えだったらば、それを信じてね、あなた様も、これからも例えば思い続けるっていうこともできるだろうから、ちょっとこう市場を抜きにして、まあ、考える、これが一番難しいんだけれどもね、恋愛っていうのが、他の人の恋愛だとそれができるんだけれども、自分の恋愛ってなると難しいことですが、今ねやっぱそれをやっていく必要あるというのは出ていましたので、まあ、参考にしていただけますと幸いです。はい、そしてこちらのカードを見ていくんですが、ストレングスニングボンズっていうカードで、絆を深めるっていうカードなんですが、このカードのですね、意味の中に一貫性ということをね表す意味が含まれています。で、このカードのですねメッセージとしては、自分の行動に一貫性を保つことが絆を深める、大事な人との絆を深めますよというカードになっています。ですから、その自分の行動に一貫性を保つためにも、ここの2つが大事になってくると。お相手の方との絆を深めるために一貫性が大事になってくるんだけども、そこでやっぱこうここをね、ちゃんと市場を抜きにして判断していく、そしてそれを出した答えを元にですね、行動していけば行動が一貫していくと思いますから、それでね、絆が深まっていくよっていうのも出ておりましたので、参考にしていただけますと幸いです。はい、ということで、リーディングは以上となりますけれども、最後こちらについてお話ししていきます。今回は男性心理の解説ということで、いただいたご質問お答えしていきます。今回ですね、いただいたご質問は、愚痴を聞かせてくる男性心理はということで、ご質問いただいた方の内容としてはですね、ちょっと聞いてくれよということで、愚痴をねこう聞かせてくる男性がいるんですが、これはどういう心理ですかということなんですけれども、まあそうですね、まあ愚痴をこぼすっていうことは、ある程度やっぱりそのね女性の方のことを信頼しているっていうことだと思うんですが、まあやっぱりこう愚痴をね聞いてほしい心理としては、まあ共感してほしい、まあこれはね男女共通してあると思うんですが、まあ男性の場合はですね、なんかその共感してほしいっていうことに加えてですね、自分をこうちょっとこう立ててほしいみたいなね、なんかそういう心理もあると思います。例えばこういうね、パターンとして、例えばまあ上司がね、あの上司がすごくなんかこう自分にだけ怒ってきてムカつくんだよなみたいなね、ああ確かにあの人ちょっとクセモンだよねみたいな感じで、この共感まではできると思うんですね。なんだけどプラスして、でもあなたは普段ねこう例えば残業とか頑張ったりとか、こういう営業成績出しているから他の人はちゃんと見てくれていると思うよみたいなね、そういったですね、まあちょっとこう自己、まあお相手の方の承認欲求というか、あとはまあちょっとこう立ててあげたりだとか、まあちょっとこうね、自信をつけさせてあげるようなね、まあだからその共感に加えて、まあ認めてほしいとか、自信をねつけさせてほしいっていうね、そういった心理もあると思うんですね。まあ男ってちょっとめんどくさいですよね。なんだけどもそういった心理があると思うので、まあだからその共感するプラスしてそういった一言とかね加えていくといいかなと思うんですが、ただね、注意なのがですね、相手をねその伸びたにさせちゃいけないということですね。例えばまあドラえもんちょっとこうね、ジャイアンにやられたからなんかこう道具出してよみたいな感じで、あの上司がねムカつくからねどうしたらいいかなみたいな感じで、じゃあ私がなんかやってありましょうかとかね言ってやれ、私から言ってあげるよみたいな感じでね、何でもかんでもこれやっちゃってあげると、どんどんね伸びたかがね、進んでいってしまいますから、そこまではね、しない方がいいと思います。はい、ということで、B をねお選びいただいた方お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。はい、また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっておりましたが、何かね特定の方とのお悩みであったり、まあ、あとはねなかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて現在個人鑑定を行っておりますので、興味のある方は動画の下の概要欄ご覧いただけますと幸いです。はい、その他各種 SNS もやっておりまして、インスタ、TikTok、Twitter ですね、特に Twitter では男性心理とか復縁に関することも発信しているので、よかったらこちらも概要欄詳細記しておりますが、チェックしていただいてですねフォローもしていただけると嬉しいです。はい、それでは今回ですね最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい、それではですね、最後にこちらのブロッサムというカードですね、もしくは C をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回のテーマですが、あの人はあなたとの関係にはっきりと答えを出すのか、それとも曖昧を貫くのかということで、まあお相手の方がですね、まあはっきりと答えを出してくれるかどうか見ていきたいと思います。はい、それに際しまして、まずはですねお相手の方とあなた様の今の関係性というところと、お相手の方は あなた様との関係にはっきりと答えを出してくれるのかどうか、こちらを見ていきたいと思います。はい、
そしてですね、お相手の方がですね、お相手の方が、答えを出してくれるかどうかは別にして、あなた様自身は、お相手の方との恋をですね、どうしていくべきなのかっていうね、こちらも見ていきたいと思います。はい。ではですね、まずはお二人の今の関係性というところと、お相手の方がはっきりとね、答えを出してくれるのかどうか、こちらから見ていきたいと思います。はい、ではですね、見ていくんですが、上のカード、お相手の方の、お相手の方とあなた様の今の関係性を表すカード、下のカードがですね、お相手の方があなた様との関係にはっきりと答えを出してくれるのかどうかっていうカードです。では見ていきます。なるほど。ペンタクルのクイーンとキング。今ね、その、なんだろうかな。二人の関係のこととか、二人の恋愛のこととか、今後どうするのかとか、なんかそういうね、話題を出されるのをめちゃくちゃ今嫌っていらっしゃるんじゃないかなと思うんですね、お相手の方。なんかそれを出した途端に、なんか顔色が変わるというか、ちょっとなんかこう重苦しいというかね、もう明らかにちょっと嫌そうな、なんていうかな、顔をされるというか、態度になってしまうみたいなところがあると思うんですね。で、ですね、曖昧を貫くっていうわけではなさそうなんだけれども、なんかその答えを出すっていうところに、ですね、なんでしょうかね、こだわらないでほしいって言うとまたちょっと違うんだけれども、ちょっとこのあたりね、見ていきたいと思うんですが、まずですね、ちょっと今の関係性というところを見ていくんですけれども、ここですね、ペンタクルのクイーンというカードが出ていて、このカードは育むとか育てるっていう意味のカードであったり、着実な成長っていうことをね、表すカードなんですね。だから答えは出ていないまでも、二人の関係というのは今までちょっと成長を続けてきていたんじゃないかなと思います。例えばですね、どこどこに、で、本当にこう、はっきりとね、関係性は定義されていないけれども、まるでもうカップルのような、もう関係性というか、カップルのようなデートをしていたり、カップルのような、距離感でいたり、カップルのような、なんだろうかな、過ごし方をしていたりとかね、接し方をしていたりみたいなね、そういったところがあって、関係というのは、その、求めている答えっていうのはまだ出ていないんだけど、こうね、その成長速度は人それぞれね、こう、早い人もいれば、ゆっくりな人もいると思うんですけれども、育ってきてはいたんじゃないかなと。
いうことなんですが、だからこそね、なんだろうかな、なんだけど、もうお相手の方としてはですね、なんか答えを出すことを出すとか、なんかそういう話題になった途端に、なんか嫌そうな表情をするっていうのをね、お伝えしたと思うんですが、ここが出ているんですね、このカード。これ、女帝っていうカードの逆位置になるんですが、このカードがですね、逆位置になるとですね、愛情問題におけるトラブルっていうことを表すカードであったり、安心しきれないっていうね、カードになるんですね。あとは、満たされない心みたいな感じ、満たされない心とかをね、表すカードでもあるんですが、うん。なんかね、そのお相手の方としては、そのはっきりと答えを出すっていうことの、必要性というか重要性っていうのを あんま感じてないって言うとあれなんですけども、なんかはっきりとさせたから何なのみたいなね、感じに考えていらっしゃるんですね。はっきりさせて、じゃあもうこれ交際しましたってなった途端に、今のその育ってきた流れっていうのは壊れてしまうんじゃないかみたいなね。まあこれはね、ちょっとこう過去の経験に紐づくんだと思うんですね、お相手の方としても。なんかその、じゃあお付き合いしましょうかっていうことで、まあはっきりとね、こう答えを出した途端に、それまでは、お付き合いするまではすごくね、関係が良かったのに、なんかこう付き合った途端に、なんかこう人が変わってしまうというかね。まあそれはお互いなのかもしれないけれども、なんかこう依存されるようなことがあったりだとか、それこそね、なんかこう自分のペースを乱さなくちゃいけないぐらいいいですね、なんかこう、その恋人の人との時間を優先しなくちゃいけなくなってトラブルが増えたみたいな感じで、なんか答えを出すことが必ずしもね、いいことではないんじゃないかみたいな価値観に今なっていらっしゃるんですね。だからその答えを求められるっていうことがちょっとこう嫌で、そのなんか嫌そうな表情とか態度とかになっていたとか、その話題を避けるようになってきたとかね。だから答えを出さなくてもいいんじゃないっていうかね、今でちゃんと育ってきてるんだったらば、まあそれが答えじゃないみたいなね。今二人がこうカップルのように過ごせている、それが答えじゃないみたいなね。でもあなた様の求めている答えっていうのはそこではないと思うんだけれども、今が良ければもうその状態を別に気にせずに続けていけばいいじゃないみたいなね。なんかそういう考え方でいらっしゃるんですね。で、曖昧を貫くっていうのは厳密にちょっと違うのかもしれないです。まあそうなのかもしれないけれども、今がいいんだったらそれを前向きに捉えていこうよみたいな考え方でいらっしゃるんですね。で、あとはここのカードですけども、トラベリングライトリーっていうカードで、まあ軽やかに進むっていうカードで、シンプリファイ your life っていうカードなんですけども、やっぱりそのはっきりさせて、例えばお付き合いとか、まあ結婚を見据えてとかになると、いろいろやっぱこうね、いい意味で、まあこのライトにというかね、気軽に考えて、出ていたものが、なんかこう重く考えなくちゃいけなくなって、それによってね、こう進む速度ってもっとなんかこう遅くなったり、二人でね、過ごす時間を今は一緒にいたいと思う気持ちが、なんかこう、なんかもう一緒にいるの嫌だな、みたいな風になってしまうのが嫌って、だから今の、なんかこう二人の関係性とか、距離感とか、まああとはペースとか、なんかこう仲の良さとか、まあいろんな空気感とかっていうのを、なんかはっきりと答えを出すことによって壊したくないみたいな気持ちが、あるんですね。だから答えを出してくれなかったり、まああなた様がその答えを出してよみたいなことを言うと、なんか極端になんか距離を置く、その話題に関しては距離を置くとか答えを全然出そうとしてくれないっていうところがあったのかなと。で、お相手の方としてもですね、答えを出してくれるのかどうかっていうことなんですが、ペンタクルのキングっていうカードが出ていて、このカードはですね、まあ成功を収めるとかね、収穫を迎えるとか、まあ努力が報われるっていうことであったりだとか、あとは豊かさの享受っていうことですね。まああとは繁栄とか成功とかもね、表すんですけれども、今が、まあなんでしょう、今の状態でうまくいっているんだったら、もうそれをわざわざ崩す必要ないよねと。今がこう繁栄していたり成功しているんだったらば、このライトっていうね、光っていうカードですけれども、光っていうのはですね、このなんかこう、光り輝いているユニコーンがいますけれども、この、でもいるところはね、こう沼であったり、ちょっと枯れ木のところでね、まあちょっとこう、まあ、あまり環境は良くないけど、それを前向きに考えているっていうことですね。だから沈まないっていうことなんですけども、今がうまくいっているんだったらば、なんかそこを、なんか深刻に考えるんじゃなくて、それはもう前向きに捉えていこうよ、みたいなね。明るくそれを考えていこうよ、と
ね、うまくいって、ね、いけてるんだったらば、その関係性でもいいじゃないっていうね。そこから、なんでその答えを求めるのみたいな、ですね。まあ、やっぱり答えを出してほしい理由の一つとしては、やっぱ安心が欲しいということだと思うんですけども、安心も今ちゃんと仲良くやってるから、それでまだ安心できませんかみたいなね。なんかそういうね、多分価値観の方だと思うので、ここはね、ちょっとこう、なかなかね、合わせづらい、価値観の違いかもしれないですね。だから無理に合わせていくというよりかはね、ああそうかみたいな形でね、まあ別にあなた様が折れる必要はないんだけれども、その価値観もあるんだなっていうことを、まあ認めるっていうよりかね、まあお相手の方にもそのあなた様の望ん考えていることも知ってもらうっていうのは必要なんだけれども、なんかそういうね、今うまくいってるのもそれでいいじゃないみたいなね。考えというか主張がすごく伝わってくる結果でした。で、あとはこちらのカードですけども、ペンタクルの6っていうカードですね。まあこのカードもですね、まあ満足のいく結果とかですね。まああとは恩恵を受けるのはちょっと今回違いますけれども、まあ親切とか寛大ということを表すカードになっていて、まあ今がね、お互い、今の状況でお互いに優しくできているんだったら、もうその状態を、まあ、あえて崩す必要なくないっていうね。今が、まあお相手の方としては、まあ満足にいくのような状態でもあるから、そこを別になんか答えを出すことってそんな大事かな、みたいな感じで、まあやっぱ思っていらっしゃるっていうのが出ておりました。はい。ではですね、だから曖昧を、まあ曖昧を貫くというか、今の状態がいいんだから、それを続けていこうよ、みたいな。まあだからあなた様からするとそれは曖昧を貫いているっていうことなのかもしれないですが、そういう考えのようです。では今後ですね、お相手の方がお相手の方との恋ですねをあなた様としてはどうしていくべきかみたいなね、こちらを見ていきたいと思います。はい、ではですね、見ていきます。お相手の方との関係をあなた様としてはどうしていくべきか。なるほど。ここを見ていきますが、The World っていうカード、世界というカードが出ました。世界を離れているところで見ているっていうことで、一旦ね、お相手の方から距離を取ってみる。別にこれはお相手の方に宣言しなくていいと思います。ちょっと距離を置くんでとかね、ちょっと関わらないようにします。ちょっと連絡取らないようにします。別にこんなこと言う必要はなくて、一旦お相手の方を遠くから見てみてね、その価値観があるお相手の方を離れたところから見てみて、それでもやっぱこう好きだなとか、そういったお相手の方の価値観がありながらも、やっぱこう愛し合っていきたいなっていう風にね、愛し合っていきたいかどうか、それをね、自分はその近い距離だとどうしてもね、お相手の方に合わせちゃうっていうところがあるんだけれども、一旦離れてどうするかっていうのを考えた方がいい、っていうのが出ています。だからあなた様も、まあ、あなた様がちょっと一旦お相手の方と、まあ、距離を離してね、まあそれこそ、まあ毎日連絡を送っているっていうのもあったとしても、まあ例えばちょっとこう、まあ一日だけでもいいので一旦こう感覚を開けてね、考えてみるだとか、まあそこまでできないんだったら何かこう自分なりのね、距離の取り方あると思うんだけれども、それをしてその価値観を持っているお相手の方とこれからも一緒にいたいか、愛し続けていきたいか、ですね、関係を進めていきたいか、続けていきたいかっていうのを考えていった方がいいということですね。で、その、結果ね、やっぱり愛し合っていきたいとか、やっぱこうお相手の方と一緒にいたいっていう答えが出てきたのであれば、ラブ、もうお相手の方のとの恋だけを選び続けていった方がいい。そこで何かね、こう自分の中でお相手の方と一緒にいたいと言いながらも、なんかこう自分のその何だかな、価値観の違いっていうのを合わせていきたい、なんかこう価値観が一緒の人を、探していきたいということで、新しいね、お相手の方との恋を選びながら新しい恋も視野に入れているってなると、それはやっぱりこう2人の関係に
波長の乱れっていうのが出てくるので、もうお相手の方とやっぱ一緒にいたいというのは離れたところで考えて答えを出したからには、もうねお相手の方だけの愛を選び続けていった方がいいと、うん、そうすることが二人の愛がもっともっと深まっていく。これラブっていうね、愛っていうことですから、二人の愛が深まっていくというですね、まあそういったカードも出ておりました。うん、あとはね、まあ、ここですね、It is, fat, it is っていうカードなんですけれども、まあ、このカードのメッセージというのが、まあ、それは仕方ないということで、何かこう目の前の現実っていうのを受け入れることが、その先に進む扉が開かれるっていうカードになってるんですね。で、これはまだその、それは仕方ないと。まあ、違っていてもしょうがないとかですね。まあ、そういったものもあるか、みたいな感じで、受け入れることができていないので、まだ、この先のね、うん、扉っていうのは開いていないわけですね。なんだけれども、その今目の前にある、まあそれこそ、まあ価値観の違いとかね、まあそれ、その他諸々がね、あるかもしれないですけども、まあそうしゃあないかと、ね、人間には理解できるところと理解できないことがあるんだ、みたいな感じでね、そこを、まあなんかこう、ね、最初にもお伝えした通り、あなた様折れるんじゃなくて、うん、どこかこう認めていくみたいなね、うん、ことをしていけば、先に進んでね、その先に進んだ世界で、あなた様の価値観っていうのもちゃんと分かってもらえるようになるかもしれないので、今はそれをちょっとこうね、しか、あ、まあ、しゃあないか、みたいな感じでね、捉える感覚っていうのがやっぱ大事になってきているというのが出ているので、うん、まあ、これもね、参考にしていただきますと幸いです。まあ、そうしていくとね、このもっとこう愛が深まる先のステージに進んでいけるっていうことですね。はい、こちらが出ておりました。はい、そしてですね、こちらのカードを見ていきます。ブロッサム、花開く開花するっていうカードですけれども、ですね、まあ、このカードの意味としては、今までね、あなた様が取り組んできたこととか努力してきたことは今ね、もうすでにつぼみの段階まで来ていると、うん、だからですね、ここからが大事で、ここから継続ですねしていけば、そのつぼみが花開いてくるよと。なんだけれども、もうここでダメだっていうことでね、諦めてしまうと、せっかくつぼみまで育てていたものが枯れてしまうということになりますから、ここからね、あなた様のこの努力とか頑張ってきたことが報われる、その開花の瞬間が迎えられるよっていうのがありますので、今やってきていらっしゃることっていうのは継続していく方がいいと思います。はい、ということで、ですね、リーディングは以上となりますが、最後こちらについてお話ししていきます。今回はですね、男性心理の解説ということで、いただいたご質問をお答えしていくんですが、今回いただいたご質問は、愚痴をね聞かせてくる男性心理はということで、まあ、これご質問ねいただいた方はですね、ちょっと聞いてくれよということで、なんかこう愚痴をこぼしてくる人が、まあ、男性がねいて、これどういう心理なんですかっていうことなんですが、そうですね、まあ、これに関しては、まあ、やっぱ愚痴をこぼしてくるっていうことはある程度やっぱ信頼しているからだと思うんですね。信頼していない人に愚痴をこぼすとね、それをリークされてなんかね、まずいことになりかねないので、まあ、ある程度信頼をしてくれているという証でもあるとは思うんですが、まあ、それ以外で言うとね、やっぱこう愚痴をこう聞いてほしい時というのは共感してほしい、うん、これ男女共通だと思うんですね、共感してほしいというのは、うん、まあ、それがまずあることに加えて、男性の場合はですね、まあ、共感してほしいプラス、まあ、自分をね、立ててほしいとか自分に自信をつけさせてほしいっていう心理も働いていると思います。例えば、あの上司もうめちゃくちゃムカつくんだよねみたいな感じでね、まあ、愚痴をこぼしてきた時に、確かにそうだよね、あの人ちょっと癖あるよねみたいなね、まあその共感っていうのはここまではね、あのしやすいと思うんだけれども、プラスしてね、ちょっとこう愚痴をこぼしている時に求めていることっていうのが、でもね、あなたは普段頑張っているから、きっとその上司の人よりもですね、もっとまあ社内の人からね評価されて、まあ、昇進できるんじゃないとかね、うん、普段頑張っているか他の上司の人はちゃんと認めてくれていると思うよみたいなね、なんかそういうね、ちょっと自分を立ててほしいというか、なんか自信をつけさせてほしいみたいなところもあると思うんです。だから一種のまあちょっと甘えてきているみたいな、うん、こともあるのかなとは思います。まあちょっとめんどくさいですけどね、そこまでやらなきゃいけないのかってね思うかもしれないですけれども、うん、まあそういう心理があると思うんですが、まあ、大事なのはね、その男性の方をのび太にしないということですね。のび太がね、そのドラえもんちょっとジャイアンにねやられたから道具出してよみたいな感じでね、その愚痴をこぼしてきた男性が、あの上司マジでムカつくんだよね、なんとかしてくれよみたいな感じでね言ってきた時、よっしゃやったりましょうかとね、いうことで、じゃあ私の方から言ってあげるわみたいなね、うん、そんな感じでね、あのドラえもんになっちゃダメですよ。そうなってしまうとね、どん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 そののび太化がね進んでいってしまいますので、まああくまでもまあ共感と、まあちょっと自信をつけさせてあげるぐらいにねしてあげるのが一番いいのかなとは思います。はい、ということで、C をねお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。
はい、また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっておりましたが、何かね、特定の方とのお悩みであったり、まあ、あとはね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて現在個人鑑定を行っておりますので、興味のある方は動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい、その他各種 SNS もやっておりまして、インスタ、TikTok、Twitter ですね。特に Twitter では男性心理とか、復縁に関することも発信しているので、よかったらこちらも概要欄に詳細記しておりますが、チェックしていただいてですね、フォローもしていただけると嬉しいです。はい、それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。